皆様こんにちは。アルペンアウトドアーズチャンネルをご覧いただきありがとうございます。アルペンアウトドアーズララポート沼線の大西大河です。今回の動画の内容はこちら。雨の日が 100% 楽しくなる雨キャンプ対策、おすすめギア紹介。皆様、雨の日にキャンプに行った経験はございますか？通常キャンプの日が雨になるとキャンセルをするパターンが多いのではないかと思います。雨の日のキャンプだと行動範囲も狭められますし、テントも濡れたり汚れたりすると手入れも大変ですし、自分自身も濡れてしまったりとネガティブなイメージが多いのではないでしょうか。確かに僕自身も雨キャンプで苦い思いをした記憶があります。しかしながら、雨キャンプでしか味わえないキャンプの魅力があるというのも僕自身経験して肌で感じております。なので今回は雨キャンプに挑戦してみたい方、もしくはキャンプ中に雨に遭遇した時に知っておくと便利な対策をご紹介させていただきます。よかったら最後までお付き合いいただけると幸いです。要チェック。アルペンアウトドアチャンネルです。はい、ではまずはじめに雨キャンプを快適に過ごすための対策、注意点をご説明させていただきます。まず1点目、キャンプ場の地面選びです。雨が降って地面に水が溜まるとサイト内が水浸しになってしまう可能性があります。地面が土のサイトだと水はけも良くないので、キャンプギアも泥で汚れてしまいます。雨キャンプの時はできるだけ水はけの良い地面、芝や砂利などの地面を選びましょう。続きまして2点目、テントを設営する位置を工夫する。キャンプ場の地面を水はけの良いサイトを選んだ上で、フリーサイトなどでテントを設営する際はサイト全体から見てより高い位置に設営するようにしましょう。くぼ地になっているような場所や高さが低い場所では水はけの良い地面であっても水が溜まりやすくなってしまうため、地面が水浸しになってしまいます。テントやその他のキャンプギアも浸水してしまう危険性があるので、そういった場所は避けるようにしましょう。加えて川沿いなど急激な増水の危険性がある位置も避けた方がいいです。それでは最後に3点目、天気予報のチェック。当たり前のようなのですが、ここはしっかりチェックした方がいいです。雨の日にキャンプを楽しみたいと言っても、あまりにも天候が悪い日、悪くなるかもしれない時はキャンプを断念した方が良いです。まあ雨はある程度なら問題ないですが、風が強い日はタープテントやチェアなどのキャンプギアが風に煽られたりと非常に危険です。雨量だけではなく風速もしっかりチェックするようにしましょう。特に雨キャンプが初めてという方は無理はせず、楽しめる環境下で楽しみましょう。またキャンプ当日だけではなく次の日の天気もチェックし、雨が上がるかどうかも見ておくと、テントを撤収する前まである程度乾かしてから帰宅することができるため、しっかりチェックしておきましょう。はい、続きまして、雨キャンプをする際、もしくはキャンプ中に雨に遭遇してしまった際に用意しておくと便利なグッズをご紹介させていただきます。まず1点目は大型のタープ。暑い季節、強い日差しをしっかりブロックしてくれるタープテントですが、雨の時にもその進化を発揮します。寝室用のテントではその中にこもるしかなく、行動範囲を狭められてしまいます。特におすすめなのが大型のタープテント。サイズが大きいので雨が降ったとしても窮屈に感じることはなく、広い範囲を自由に行動できます。少し風がある時の横殴りの雨も吹き込みにくいです。はい、僕自身もこちらのスノーピークさんのヘキサエボプロというのを使っているんですけれども、通常2メーター80センチの高さのポールを使用するんですが、そこをあえて2メーター40センチの高さに調節することでより雨が入り込まないようにできます。ソロの方やデュオの方はあまり必要ないと感じられる方もいらっしゃるかもしれませんが、ソロ・デュオ用の小さめの寝室用のテントだと大型のタープの下に設営すればそのテントを濡らすことなく使用できるので、収納時も収納ケースに入れて持ち帰ることができます。僕自身もそういった使い方をしてソロでも非常に重宝しています。2点目は焚き火タープです。はい、またタープテントなんですけれども、雨の日は通常焚き火をすることは難しいですよね。大体のタープテントはポリエステルという素材でできているため、その下で焚き火をすると火の粉で簡単にタープテントに穴が開いてしまいます。はい、そういった際にこちらのスノーピークさんから発売されている焚き火タープがあれば、雨の日でもタープの下で焚き火や焚き火調理を楽しむことができます。
焚き火の火の粉からタープテントを守ることができるため、雨の時でも焚き火を楽しみたい方にはもってこいのギアとなっております。タープテント本体がコットン 100% のものでももちろん焚き火は楽しめますが、雨に濡れると乾かすのが大変で、じっかり乾かさないとカビのリスクもあります。内側のコットンは雨に濡らさず、本体は防水撥水で水はけの良いポリエステルとのコンビはとても理にかなっていますよね。続きまして3点目は雨具です。キャンプの時に実は常に持っておいた方がいいアイテムは雨具です。キャンプ中に突然雨に降られた時でも対応できますし、雨キャンプでテント設営、撤収には必須のアイテムです。レインウェアはポンチョタイプよりも上下セパレートに分かれたものの方がおすすめです。雨に濡れながらのテントの設営や撤収は動きやすさが重要。しゃがんだり立ったりと動きが忙しい中で引っかかったり思わぬ怪我や事故につながる可能性もあります。レインウェアは防風性にも優れているので、風がある時に肌寒く感じた時はレインウェアを着ることで暖を取ることもできます。足元もレインウェアから伝え落ちる水でぐちゃぐちゃになってしまいますので、長靴を用意しましょう。野鳥の貝から出ているバードウォッチング長靴なら膝下までしっかりあるので水が入ってくる心配もなく、非常に柔らかい素材でできているので屈伸もしやすく、とても動きやすいです。ちなみに暖かい季節であればあえて濡れてもいいサンダルを用意してもいいです。続きまして4点目、カセットコンロシングルバーナーです。雨の日は焚き火で調理が難しいため、カセットコンロなどのガス火で調理しなければいけません。携帯性に優れたものやダッチオーブンなど重量系のクッカーまで使えるタイプもありますので、自分のスタイルに合ったものを選びましょう。簡単な調理だけでもいい方はよりコンパクトなシングルバーナーでも OK です。続きまして5点目、はい、暖を取るものです。雨キャンプですと暖かい季節でも雨に濡れてしまったり、標高の高いキャンプ場など場所によっては寒さを感じてしまうこともあります。そうなった時に寝袋の中に潜り込むっていうのも一つの手ではあるんですけれども、起きている間は外にいたいですよね。なのでこういったブランケットやシングルバーナーなどで使えるヒートアタッチメントなど簡単に暖が取れるものを常備しておきましょう。続きまして6点目、30センチから40センチの長いペグです。雨の日は地面がぬかるむ分ペグの刺さりが甘くなりがちです。テントに最初から付属しているペグは20センチ前後のものがほとんどで、固定力もそこまで強くないので、単造のしっかりした重量感のあるペグで30センチから40センチのものを用意することで固定力が格段に上がるため、安全にキャンプを楽しむことができます。もちろんそれ以上の長さのものを用意しても大丈夫です。続きまして7点目、ユニフレームのフィールドラックです。おしゃれな木製のラックを持っていきたいところですが、対策がなされてない木製のものは水に濡れることがあまり良くないのでおすすめできません。スチール製のものも濡れたままでお手入れが不十分になると錆が来る可能性もあります。そんな時にこのユニフレームのフィールドラックが大活躍します。本体はスチール製ですが 1.7kg と軽量で、カチオンメッキという加工がされていて錆にも強くなっています。分散耐荷重は 30kg なので、大きめのクーラーボックスから2バーナーのスタンドとしても使えます。最大4段まで重ねることができ、別売りで専用のコンプレッションベルトを使うことで4段全てを固定することもできますし、収納するときに4点全てをそれでまとめることもできます。足を折りたたむとこれくらいの厚みになります。4枚重ねて収納してもたった4センチの厚みになるので、車の積載にも邪魔になりません。別売りの天板を使用すればテーブルにもなるため、ラックだけにとどまらない万能ギアです。続きまして8点目、グランドシートです。濡れた地面に直接キャンプギアを置くのは嫌ですよね。先ほどのフィールドラックに置けるものは全然置いてもらってもいいんですけれども、その際にテント用とは別にグランドシートを用意しましょう。防水性のあるグランドシートなら濡れた地面に置いても問題ありません。グランドシート自体乾かすのは簡単ですし、かなりコンパクトに折りたたむこともできるため常備しておいても損はないです。レジャーシートにも防水性があるものもあるので、そちらでも OK です。続きまして9点目、ハンギングチェーンです。テントやタープにハンギングチェーンを取り付けることで濡れたキャンプギアや衣類を吊るして乾かすことができます。天気が悪いとテントの中も暗くなりがちなので、日中からいくつかランタンを吊るしてもいいですよね。収納性がコンパクトになるハンガーやカラビナをたくさん用意しておけば、いざという時に簡単に取り出せるので便利です。続きまして10点目、コンテナボックスです。
車からの積み下ろし、風向きなどによってはキャンプギアが濡れてしまうことがあります。雨キャンプはギアを最小限に、とは言ってもお気に入りのギアをいろいろ持っていきたいですよね。そんな時はこのコンテナボックスを使用することをおすすめします。必要な時だけ開けて取り出して、使わなくなったら収納すれば、大切なキャンプギアを濡らさずに保管できます。サイズも多数出ておりますので、自分のギアに合わせたものを用意しましょう。続きまして11点目、防水スプレーです。はい、雨に遭遇する前に予防しておくことも大切です。テントやレインウェアの撥水性を高め、水はけもよく乾きやすく、汚れもつきにくくなります。衣類に使用する際は通気性を損なわないフッ素系のもの、テントの場合はフッ素系か撥水性が落ちにくいシリコン系のものを使用しましょう。それでは最後にその他あると便利なもの、自分自身やテント、キャンプギアを拭くためのタオルを多めに持っていきましょう。吸水性が良くコンパクトに持ち運びできるものを常備しておくと便利です。濡れてしまった服やレインウェアなどを入れて持ち帰るスタッフバッグがあると便利です。濡れてしまったテントを持ち帰る際は90リッターくらいの大きめのポリ袋を用意しておくと、テントの収納ケースを濡らさずに持ち帰れます。乾かせるタイミングでしっかり乾かして収納ケースに入れましょう。テントの乾燥サービスを利用するのも一つの手です。夜突然雨が強くなったり、雨の音が気になって眠りが浅くなってしまう方は耳栓を用意しておくのもいいです。以上、たくさん紹介させていただきましたが、いかがだったでしょうか。雨の時に限らず、普段のキャンプでも持っておいて損はないグッズも中にはありますので、自分に必要なギアがあればぜひ取り入れてみてください。では最後に、雨の日にしか味わえないキャンプの魅力をいくつか紹介させていただきます。まず1点目は、プライベート感が高くなる。雨の日はキャンセル等でキャンプ場も空きやすく、あえてキャンプに行くことで貸し切り状態になっていることもあります。プライベートスペースも広く取れるので開放的です。もしかしたら人気のキャンプ場も空きが出て行けるチャンスかも。2点目は、虫が少なくなる。雨が降るとハムシ、特に蚊がほとんどいなくなります。虫が嫌いな方は雨キャンプは非常におすすめです。ただ雨が上がってしまうと虫の動きが活発になることもあるため、虫対策は絶対に忘れずに。続きまして3つ目、気温が高い季節は涼しく過ごせます。気温が高い季節は雨が降ることで気温が下がり、暑さを和らぎます。夏なんかは逆に濡れてもいい格好を用意すれば雨の中で涼しく遊べます。続きまして4つ目、雨の日ならではの景色が楽しめる。雨の日のキャンプ場は普段晴れた人はまた一味違った景色を見ることができます。普段行き慣れたキャンプ場でも雨の日は雰囲気が変わって見えるため、ちょっと得した気分になりますよ。続きまして5つ目、好きなことや自分の趣味に没頭できる。雨の日で行動が制限されている分、自分の趣味やチャレンジしてみようかと思ってたことに没頭できます。あえてアクティブにならず、タープテントの下でゆったりした時間を過ごすのも贅沢でいいですよね。降り注ぐ雨を眺めたり、雨音に耳を澄ませたり、雨の匂いを感じたりと五感に働きかけるシーンが多くなり、リラックスしながら過ごせます。僕自身もタープに当たる雨音を聞いていると、子供の頃に秘密基地で雨の日に傘をさして遊んでいた頃の記憶が蘇り、懐かしい気持ちになります。最後の6つ目、キャンプの経験値が増える。雨に対するタープの張り方を自分なりに調べて工夫したり、普段より長いペグを数多く打ったり、晴れた時には経験できないようなことがたくさん学べます。普段できない経験がキャンパーとしての成長を促してくれます。以上、雨キャンプの魅力についてお話しさせていただきました。皆様の雨キャンプで楽しかった経験や失敗談などがあれば、どしどしコメントお願いします。はい、いかがだったでしょうか。雨キャンプの魅力を少しでも感じていただくことができましたでしょうか。僕自身も話していて雨キャンプに行きたくなってきました。今回お話しさせていただいたことに加えて、さらにキャンプの魅力や楽しみ方を知りたい方は、お近くのアルペンアウトドアーズに足をお運びください。知識経験豊富な専門スタッフがバッチリアドバイスさせていただきます。それではまたどこかの動画でお会いしましょう。アルペンアウトドアーズララポート沼店、大西大河でした。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、評価よろしくお願いします。
白天のインスタグラムのフォローもよろしくお願いします。それではまた。